皆さんおはようございます。2023年4月30日、主イエスキリストの皆によって手術礼拝を始めます。まずはじめに詩編121編1節から8節をお読みいたします。詩編121、都のぼりの歌。私は山に向かって目を上げる。私の助けはどこから来るのか。私の助けは主から来る。天地を作られたお方から。主はあなたの足をよろけさせず、あなたを守る方はまどろむこともない。見よ、イスラエルを守る方はまどろむこともなく眠ることもない。主はあなたを守る方。主はあなたの右手を覆う影。昼も日があなたを打つことはなく、夜も月があなたを打つことはない。主はすべての災いからあなたを守り、あなたの魂を守られる。主はあなたを行くにも帰るにも、今より常しえまでも守られる。続きまして賛美の時を持ちたいと思います。お立ちになれる方はお立ちいただいて、共に賛美を捧げましょう。掛け声を一緒にやりたいと思いますので、一緒にやってみてください。歌を声合わせて、イエスを祝うために、勝利に胸躍らせ、イエスの誉れを、もう一度最初から。歌を声合わせて、せーの、イエスを祝うために、勝利に胸躍らせ、イエスの誉れを見よ。イエスはよみがえられた。輝くその姿、喜び賛美しよう。とこしえまで共におられる主イエスを。最初から。歌を声合わせて、イエスを祝うために、勝利に胸躍らせ、イエスの誉れを見よ。イエスはよみがえられた。輝くその姿、喜び賛美しよう。とこしえまで共におられる主イエスを。イエスはよみがえられた。輝くその姿、喜び賛美しよう。とこしえまで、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 とこしえまで共におられる主イエスを。
打ち破りよみがえられたすべての鎖解き放つ主イエスの名を呼ぶ者は皆救われる救われるイエスは主イエスは主イエスは主救い主イエスは主イエスは主救い主イエスは主イエスは主イエスは主救い主イエスは主イエスは主救い主イエスは主イエスは主イエスは主救い主イエスは主イエスは主救い主死を打ち破りよみがえられたすべての鎖解き放つ主イエスの名を呼ぶ者は皆救われる救われる罪とがを許され神の子となりたる我が玉の喜び比べうるものなしもすがらひもすがら証しせよもすがら主を褒め見救いは絶えなり見救いはくすしと主にまたく従
く賛美なき弱なし日もすがら赤し線夜もすがら主を褒め見救いは絶えなり見救いは日もすがら日もすがら赤し線夜もすがら主を褒め見救いは絶えなり見救いはくすしと今しばらく一人一人が、本当に一緒に本当に心から向き合って祈りを捧げていきたいと思います。すべてを捨てるほどにすべてを捨てるほどに私を愛してくれた罪を許し自由にするため命を捧げてくれたすべてを捨てるほどに私を愛してくれた罪を許し自由にするため命を捧げてくれた十字架だけが十字架だけが生きる道十字架だけが生きる道滅びから命へ闇から光へ救いの道開かれた感謝します感謝しますあなたの十字架を血潮によりあがなわれて私は救われたすべてを捨てるほどに私を愛してくれた
罪を許し自由にするため命を捧げてくれた。十字架だけが十字架だけが生きる道、十字架だけが生きる道、滅びから命へ、闇から光へ、救いの道開かれた。感謝します。感謝します。感謝します。あなたの十字架を獅子王によりあがなわれて、私は救われ、感謝します。感謝します。感謝します。あなたの十字架を獅子王によりあがなわれて、私は救われ、獅子王により、獅子王によりあがなわれて、私は救われ、獅子王により、獅子王によりあがなわれて、私は救われでは皆さんご着席ください。それでは、今日は安武元明さんをお迎えしておりますので、証と、賛美の時を持ちたいと思います。よろしくお願いします。おはようございます。ただいまここに帰ってくるとなぜかほっとしておりますが、今日は共に礼拝をありがとうございます。1曲目は春の曲を7年前に作りまして、スプリングロードという曲をお届けします。
改めましておはようございます。おはようございます。今日はもう一曲だけ特別賛美ということでさせていただきたいと思うんですが、もうなんか本当ここに来ると僕も自然体に戻っておりますが、全くスイッチが入ってないという本当に神の家族だなと思います。そしていつも僕のために応援くださって祈ってくださる方々がたくさんここにはいます。本当にありがとうございます。実先生と香織さんとも出会って、また田島社長ご夫妻とかファミリーを通して、ここでコンサートを最初にさせてもらったのがもうなんとね10年前になるんですけど、そうもう10年の付き合いということで、僕もそんなに経つんだと思いながら、今回ですねレコーディングで、秋に新しいアルバムをリリースする予定になっておりまして、そこに向かって今楽曲制作をしておりまして、先月も東京の方にいたんですが、今月は来週ちょうど1週間後に神奈川横浜の方で演奏がありまして、その他は全部楽曲制作なんですけれど、本当に皆さんが応援くださってようやく次のステップに進むことができます。本当にありがたい皆さんのいつも祈りと励ましを本当に感謝しております。ありがとうございます。実先生はもう香織さんもなんか僕いろんな教会に結構日本中の教会行かせてもらって、来月は北関東を福音ツアー回りながら、その合間でまたレコーディング楽曲制作もさせていただくんですけれど、これ普通は言ったらいけないですけど、心から尊敬できる先生牧師ってあんまりいないんですけどいや一応尊敬してますけど、その心から実先生と香織さん、僕本当心の底から尊敬する2人で、いつも力をいただいています。僕お二人に出会って実先生の知ってますか、ベストセラー11献金のすすめ教会のね写真が表紙になってますよね、あれね。あれを読んだ時に、それまで献金ということに対してこれぐらいでいいだろう、こんだけ捧げてればいいだろうっていう考えだったんですけど、本を読んで本当に衝撃を受けて、僕はクリスチャン家系では育ってきてなくて、24歳の時に洗礼を受けて、今から18、17、8年前になるんですけど、そうでそこから教会生活がスタートし、そして今日のようにこのワーシップの中でサックスで演奏させてもらうようになって、毎週演奏する機会が与えられ、そこからプロの音楽家の道が与えられたという、そういう導きがあって、今サックス奏者として働きをさせてもらっております。そういう中で捧げるということに対して十分できてると思ったんですよ。でも実先生の本を読んだ時に全然捧げてないなと思って、でそこから夫婦で見直しました。僕の妻もしっかりしているんで、僕よりも僕がもうちょっとねあんまりそう抜けてる時があったりですね、大変ご迷惑をいつもおかけしてるんですけど、僕の妻はしっかりしてて、2人でその本を読んだ時にもう一回考え直そうっていう2人で祈りながら、全ていただいたものの中から全部10分の1を取ったんですね。でその10分の1のその封筒を作って、その中に
もらった分の10分の1は必ず神様に返していこう。それは教会とか人にって思ったら続かないです。で、神様にいただいたものだから返していこう。なんかそういうふうに夫婦でもう強くこう変えられたんですよね。で、そこから天に宝が積まれてるんだっていうのもすごく感じました。もうそれをやり始めて1ヶ月後にもうすでに僕の今までにない仕事が与えられて、でそこからやっぱ必要を神様知っておられる。だから神の国とその義とを第一に求めなさい。そうすればそれに加えて全て与えられるというものを僕はその時に体験したんです。家族で全くお金がなく、音楽家として到底食べていけないその駆け出しの時に、その献金のことを改めさせられて、で捧げるようになってからは本当に今までにこんな仕事絶対にできなかったという仕事も、させてもらうようになったり、また最近はこの楽器ですね、この今日2本持ってきてるんですけど、このメーカーさんと契約して、なんと僕のためにこのサックスを作ってくれて贈呈していただいたり、そういうことが起きました。なのでこれからもやっぱり一歩踏み出す勇気はいると思うんですけれども、こう本当に与える人になっていきたいなと思います。で、捧げる、そして天国に行く日が近くなってきても、もうすでにこの予的なその銀行じゃなくて天に貯金が宝が積まれてるんだっていう、なんかそういうふうに目指していけたらなと思ってます。そんな中でもこの 2,3 年間本当に皆さんも大変だったと思うんです。コロナで僕も大変でしたし、皆さんそれぞれの現場でたくさんのご苦労があったと思います。で、僕はその時にもうサックスを演奏する気力がなくなりまして、でちょうど2020年が年末までぎっしりスケジュール詰まってたんですね。だからもうほとんど休みがない状態で予定を立ててたんですが、それがもう全くのゼロになりまして、これからどうやって生活していくか。子供2人いるんですよ。で、眠れない日がなんとね、2週間ぐらい続いて、めちゃくちゃきつかったんですよ。眠れないってすごくきつかったです。でも今まではそんなこと考えたことなくて、もう夜もぐっすり眠れてたんです。そんな眠れない日なんかもう絶対なかったんですけど、そんな日が続いたらもう2週間経つとめちゃくちゃもう体調を悪くして、もうサックスを演奏する気力にもならなかったんですが、その時にまた改めてこの聖書の言葉の素晴らしさを体験しました。箴言の3章の5節に、心を尽くして主により頼め、自分の悟りに頼るな、あなたの行くところどこにおいても主を認めよう。この御言葉は以前にももちろん知ってましたし聞いてたんですが、この僕が落ち込んだ時期の礼拝のメッセージがこの御言葉で本当に違うように聞こえたんです。自分の中でこの先どうなるんだろうって考えて、なんかいろいろ対策を考えるんです。ああだこうだいろいろ考えて、でも全く結果がなくて解決がなくて、でそれで眠れなかったんですけど、いろいろもうああだこうだ考えずに心を尽くしてもう主により頼もう、委ねようって思ったんです。自分でその時にやるだけのこと、もうやれることはやるけど、あとは全部天に委ねよう、神様に委ねていこう、そういうふうに思わされて、そこから背中を押してもらいました。そしていろいろと知恵が与えられて、オンラインコンサートだったり、周りの人たちが助けてくれたり、またこの教会のみんなが助けてくれたり、そして今日生きております。
この言葉から新しい曲も与えられました。おそらく次のアルバムに収録される予定なんですが、ちょっと今日はまだ未完成なんですけど、皆さんにもこの証の曲をぜひお届けできたらなと思って持ってきました。心を尽くしてオールやハートという賛美が与えられました。皆さんに届きますように。ありがとうございました。
安崎さん、ありがとうございました。はい、それでは、続きまして、主の祈り、使徒信条10回を斉唱します。主の祈り。天に増します我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国を照らせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日曜の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。使徒信条。我は天地の作り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンテオ・ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、三日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢より来たりて生ける者と死ねる者と裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、生徒の交わり、罪の許し、体のよみがえり、とこしえの命を信ず。アーメン。実会。私はあなたをエジプトの地、奴隷の家から導き出したあなたの神、主である。あなたには私以外に他の神があってはならない。あなたは自分のために偶像を作ってはならない。上の天にあるものでも、下の地にあるものでも、地の下の水の中にあるものでも、いかなる形をも作ってはならない。それらを拝んではならない。それらに仕えてはならない。あなたの神、主である私は妬みの神。私を憎む者には、父の咎を子に報い、3代、4代にまで及ぼし、私を愛し、私の命令を守る者には、恵みを1000代にまで施すからである。あなたはあなたの神、主の名をみだりに口にしてはならない。主は主の名をみだりに口にする者を罰せずには置かない。安息日を覚えて、これを聖なるものとせよ。6日間働いて、あなたのすべての仕事をせよ。7日目はあなたの神、主の安息である。あなたはいかなる仕事もしてはならない。あなたもあなたの息子や娘も、それにあなたの男奴隷や女奴隷、家畜、またあなたの町囲みの中にいる寄留者も、それは主が6日間で天と地と海、またそれらの中のすべてのものを作り、7日目に休んだからである。それゆえ主は安息日を祝福し、これを聖なるものとした。あなたの父と母を敬え。あなたの神、主が与えようとしているその土地で、あなたの日々が長く続くようにするためである。殺してはならない。姦淫してはならない。盗んではならない。あなたの隣人について偽りの証言をしてはならない。あなたの隣人の家を欲してはならない。あなたの隣人の妻、男奴隷、女奴隷、牛、ロバ、すべてあなたの隣人のものを欲してはならない。それではお祈りを捧げます。ハレルヤ、天の父なる神様、今日このように共に集まり礼拝を捧げられることを感謝をいたします。特に今日は安武さんが私たちの教会に戻り、共に礼拝を捧げられることを特に感謝をいたします。主よ、私たちはあなたの御言葉を求めております。どうか主よ、私たちに行くべき道を示し、また御言葉をお与えください。また、安武さんのサックスの音色を聞き、私たちはただその音色に
心を打たれているものではありません。彼が歩まれた人生、特に困難や逆境の時、主と出会い、そして感謝と恵みにあふれたそのような音色かと感じ取っております。ですから聞く私たちの心を癒し、そして心を強め、共に主と共に歩みたいと願う、そのような音色であることを感謝をしております。ですから主よ、どうぞ安手さんの道を祝福してくださり、これからも尊き主の証人として歩まれますように願います。また今日は、この後田島牧師が主の御言葉を取り継がれます。どうか主を大胆にその御言葉を取り継ぐことができますように、そして聞く私たちが純真な心を持ってその御言葉を聞いて、私たちが素直に受け入れて行動へと移すことができますように、私たちに心に受け止めて歩み出す一歩を勇気を与えてください。この礼拝、最初から最後まで祝福で満たしてください。この祈りを主イエスキリストの皆を通してお祈りいたします。アーメン。それでは新明記の6章4節5節を皆さんで聖書します。3、はい。聞け、イスラエルよ、主は私たちの神、主は唯一である。あなたは心を尽くし、命を尽くし、力を尽くして、あなたの神、主を愛しなさい。それでは祝祷いたします。主があなたを祝福し、あなたを守られますように。主が御顔をあなたに照らし、あなたを恵まれますように。主が御顔をあなたに向け、あなたに平安を与えられますように。天の地なる神様、あなたはこの地上にない目に見えない形で、しかし確かに私たちのうちにその祝福を注いでくださることを感謝いたします。あなたは創造主であり、私たちを作られた方、私たちを誰よりも愛しておられる方、そして私たちにその命と恵みを注ごうといつも祝福を用意しておられる方、今日もその一日となりますように、イエス・キリストの皆によってお祈りをいたします。アーメン。アーメン。メッセージに入らせていただきたいと思うんですが、皆さんもですね、今日もこのようにサックスの音色を聞いて共にその礼拝捧げる。先週もですね、サックスの音色を聞きながら、賛美を共に礼拝捧げられました。韓国からですね、韓国のルカスとは約9年ですね。そして安武兄弟とはですね、12年になるんですね。でもプレズステーションで出会ってから11年12年になるんです。でそのような形でですね、共に礼拝できることを本当に感謝だなと思ってます。特にですね、先週はイースター祝う会は、ね、私たちの教会を会場として、この皆さんが奉仕して、特に音響の方はですね、もうパンをかじりながらやってる姿を見てですね、本当に苦労たくさんあるなと思うんです。いつも足立区イースター祝う会ですね、会場を借りましょう、ここじゃなくていいじゃないですかとかいつもお願いしてるんですけども、やはりここがいいんですって言われてですね、しょうがないって、なんか皆さんにね苦労をね強いて申し訳ないなと思ってるんですけども、でも聖書の言葉、与える方が受けるより幸いであると私は信じて、そのですね、本当に神様は特別な与える方には祝福してくださると信じて、いると思います。今日のお話もですね、やはり与えるっていうことにもつながっていくお話になると思いますので、読んでまいりたいと思います。今日はですね、ピリピ人への手紙の4章の4節からピリピ人への手紙の4章の4節から7節、たった4節だけになりますので、一緒に読んでまいりたいと思います。ピリピ人への手紙の4章の4節から7節、修法のある方は修法に日本語で書かれています。聖書を開ける方は聖書を開き、また自分の国の言葉で聖書を開ける方は自分の国の言葉で読んでいただけたらと思います。
それではピリピ人への手紙の4章4節から7節3、はい。いつも主にあって喜びなさい。もう一度言います。喜びなさい。あなた方の寛容な心がすべての人に知られるようにしなさい。主は近いのです。何も思い煩わないで、あらゆる場合に感謝を持って捧げる祈りと願いによってあなた方の願い事を神に知っていただきなさい。そうすればすべての超えた神の平安があなた方の心と思いをキリストイエスにあって守ってくれます。今日は感謝を伴う祈りというお話をさせていただくんですが、その前にですね、2つこのピリピ人への手紙の4章4節からですね、喜ぶことと寛容を示すことを私たちに願っているんですね。そういうところをですね、ちょっと触れていきたいと思うんです。一つ目はですね、4節、いつも主にあって喜びなさい。もう一度言います。喜びなさい。もう皆さんこのね、ピリピ書のはね、この今年から始めてずっと読んでまいります。そしてこの喜びなさいという言葉が何度も出てくるんですね。ですからこのピリピ書を喜びの書簡というんです。そしてこの喜びなさいとパウロが言っている状況は喜べるような状況じゃないんです。パウロ自身も牢屋に入っている。ピリピの教会もいろんな外圧があってとても喜べる状況じゃないんです。ですから私たちですね、聖書が言っている喜びなさいという言葉はこの自分たちの環境が良くなったら喜ぶ、自分が成功したら喜ぶ、自分がうまくいったら喜ぶではないということです。聖書は何て言ってますか？主にあって喜びなさいって言ってるんですね。すなわち私たちの主は目に見えないけども確かに私たちと一緒にいてくださる。それを喜んでいなさいって言うんです。ここを私たち理解する必要があるんですね。先週私はですね、一人の日本の方にお会いしました。それはですね、モンゴルの姉妹がぜひ先生この人に会ってほしい、そして伝道してほしいんですって言うんです。で、分かりました、じゃあ行きましょうと。で、モンゴルの姉妹も伝道したい、だけど日本人にどのように伝えていいか分からない。私も分かりません、正直。でもですね、お祈りしながらその人に会いに来ました。我孫子の駅で待ち合わせをし、でそこからですね、まず私たちのお墓に連れて行きました。その方は79歳であってですね、やはり自分の老後、またこれからの人生について考えてるんですね。そしていろんなことを活躍された方です。その方はですね、そのモンゴルの姉妹の仕事もまた、ね、家族もいろんなケアをしてくださってですね、本当にお世話になった人なんですとモンゴルの姉妹が言うんです。そしてその姉妹が来月シンガポールで出張して 2,3 年帰ってこない。だから何としても恩返ししたい。私の持っているものはただ一つ、イエス・キリストの福音です。イエス・キリストにある永遠の命です。そこを何とか恩返ししたい。そこで私もですね、その思いを持ってですね、連れていくわけです。人生活躍してきた、いろんな人を助けてきた、だけど虚しいって言うんです。そうですね、皆さんこのピリピ書の次には私は実は伝道者の書というものをこれから皆さんと一緒に公開説教していこうと思ってるんですけども、どんなに良い人生を歩んでも虚しいっていう心が
必ず来ます。空の空と言われるものですね。そこでこのお墓にまず連れて行ってですね、お墓にですね書いてあるんです。ここでは一切の偶像礼拝をしませんですね。偶像礼拝って何ですかってなるわけです。でその時に私はですね、神というのは私たちを作られた方、ただ一人、目に見えませんけども、でも本当にたった一つなんです。でも人間は残念なことに物や人間を神様にして神様いっぱい作っちゃうんですよ。神は一つであるというのはね、窮屈なことでもない、これは真実なことですよ。でも人間がいろんな神様を作って偽物を作ってしまう。だから私たちは創造主を礼拝し、創造主だけを神とする。これがキリスト教のまず一番大事なところなんです。って感じですね。そういうふうな形でですね、お墓に連れて行って、そしてお墓ではですね、私たちは復活の希望を持っています。死んで終わりの人生ではありません。死んでよみがえるイエス・キリストがそのようにまずなさった。だから私たちも死んで終わりじゃなくて、死んでもよみがえるという希望を持っているんです。そういうお話をしました。その後ですね、旧手賀教会というですね、それはですね、東方教会ですねのいわゆる東方のロシア正教がですね、どんどん北海道から下ってきて、そしてその私たちの教会の近くの手賀という、沼があるんですけど、その近くにですね、日本最古の教会堂があるんですよ。現存する教会堂です。皆さん行く機会があったらですね、ぜひ旧手賀教会行ってみるといいです。いろいろとそこでも学ぶことがあります。そして洗礼葬があったりとかですね、いろんなことを見ることができました。でその後食事をして、少しお話をしていきます。でもなかなかですね、人間は、やっぱり進化してきたっていうんですよ。で進化はですね、私はですね、このいわゆる信じません。なぜならば私たちが進化する、それはありえないからです。例えば考古学っていうのありますでしょ。地層学、その地層からいろんな年代が出てくる。これはあまりにもずさんな計算ですから信用に値しません。だから進化っていうのは考えられません。そしたらですね、その方はこういうふうにです。田島さん、あなたはゲノムを信じますか？ DNA を信じますか？ DNA 信じますよ。 DNA を信じるに値するのは当然です。なぜならば種は必ず保存されるからです。種を超えて進化することはないです。これが神様が最初から聖書に書かれている種類ごとに従って創造されたということが証明されているんです。でもなかなかですね、そういう天地創造、そして人間は神に作られたということに関してはなかなか信じられないんですね。でも私はですね、これを信じることができるだけじゃないですね。そしてイエス様を通してその神様といつもつながることができるということがどんなに素晴らしいことかということを、この福音を伝えることを通してですよ、私がどれほど神様の祝福を得ているのか、神様と共に生きられるという恵みに預かっているのかというのがですね、なんとなく湧いてくるんですね。信じることっていうのは本当に素晴らしいことだな、それを神様与えてくださったんだな、もうそれだけでですね、神様と共にいる喜びです。そうです。それだけじゃありません。私たちの信じている神様はいつも私たちを守り、いつも私たちのために果たしてくださり、そしていつも私たちのために用意してくださるお方です。導いてくださるお方です。良いものであふれてくださるお方なんです。そうだな、神様のうちにある喜びを与えられています。使徒の働きの5章の41節にもこういうふうに言ってますね。
使徒たちは皆のために恥を加えられるに足るものとされたことを喜びって書いてありますね。イエス様を信じてバカにされて鞭打たれてですね、苦しめられているのに喜んでるんですよ。なぜですか？私たちは神様から本物だと扱われるわけです。神様の子供だって扱われるわけです。神様は私たちのことを受け入れてくださっている喜びですね。神様のうちにあって喜ぶ、これがいつも喜んでいるということです。皆さん、もちろん嬉しいことがあったら喜んでいいんですよ。でもそういう人は賛美しなさい。でも辛くても神様が共にいてくださるということを忘れちゃいけないんです。これをいつも主にあって喜ぶ。パウロもそうでした。そしてピリピ教会にも進めているものであります。喜びなさいってね、命令されて喜べるもんじゃないです。でもそれを忘れちゃいけないよとずっと言ってるんですね。2つ目、今度はあなた方の寛容な心がすべての人に知られるようにしなさい。で、この寛容な心というものについては、このすべてをね、受け入れるっていうことが大事なんですけども、罪を拒むっていうのも大事なんですよ。ね、なぜかといったら、神様はその正義を行う人を受け入れてくださるからです。で、ここに使徒の働きの10章の34節から35節にですね、こういうふうに書いてありますね。そこでペテロは開いてこう言った。これではっきりと、私ははっきり分かりました。神はエコひいきをする方ではない。私たちもそうです。エコひいきをしない。エコひいきをしないということはね、私の好む人だけを仲良くするってことじゃないんですよ。また私に近い人だけと関わるっていうことじゃないんです。このエコひいきをしないということは、すべての年代においても関わりを持ち、すべての国籍においても関わりを持ち、嫌だなと思うような相手に対しても関わりを持っていく。それが寛容であります。そして35節、こういうふうに言ってますね。どこの国の人であっても神を恐れ正義を行う人は神に受け入れられます。神様は正義を望んでおられるので、何でもいいよではないんです。正義の中で互いに受け入れられるようにしなさいというふうに言っているわけです。ここの箇所はですね、ユダヤ人と異邦人の間に最もね、それはあってはならないということも感じてたわけです、ペテロは。でも神様を受け入れなさい。そしてペテロはその言葉に従って受け入れていくわけです。私たちの教会もですね、いろんな国の人々がいます。でもそのいろんな国の人々を本当に神様ですね、何でしょう、不思議ですね。受け入れるというかですね、一緒になっていくんですね。お互いが受け入れ合ってる。これは不思議です。でも神様は本当にそれを喜んでおられると思うんです。で、先週もですね、このね、イースター祝う会で皆さん受け入れてくださるのは本当に感謝だなと思います。でもなかなかですね、そういう寛容な心っていうのはなかなか難しいですね。すぐにはですね、私もと言えない部分たくさんあるわけです。例えばですね、結婚式でここを貸してくださいっていう時があるんですよ。ね、大体クリスチャンの方がこの会場を借りてね、大体150人ぐらい入りますよね。そして隣にはカフェテリアがあって披露宴もできる。やっぱり貸してくださいっていうこと結構あるんです。で、最初はですね、はいどうぞ貸して私たちはそのつもりで、貸せるようにと思ってですね、貸すんです。でもだんだん貸しているうちにですね、お片付けしてくれなかったりとか、
騒がしくしてくださったりとか、隣に駐車場車置かないでって言ってね、置いてね、怒られたりとか、いろんなことがこうあるわけですね。そうするともうどうしようかなと、貸したくないなっていう思いが出てくるわけですよ。でやっぱりどこかに基準がないといけないなって思うんですね。である方がこういうふうにです、この結婚式でここを貸してください、ね、なぜですか、やっぱり、ね、理由を聞くわけです。いや私たちはですね、この近隣に私の親戚がいて、そしてその方をここに招きたいんです。あ、そうですか、福音を伝えたいんです。結婚式を通してイエス様のことを伝えたいんです。そうですか、この街道を借りたら神様の栄光が現れると思うので、その時にですね、私はですね、断りました。なぜでしょう。神様の栄光は建物にあるんじゃないんですよ。神様の栄光は皆さん一人一人に現れるんです。はっきり言いました。申し訳ないけどもそれは違う。あなたがもし親戚をイエス様を紹介したいんだったら、あなた自身がやるべきです。あなたが神様の栄光を表して、そしてあなたがイエス様の福音を伝えていくべきだと思いますよ。彼もですね、って目を開けながらですね、でもよく考えてみてくださいって。で帰ってですね、1週間後、先生の言われた通りです、私の考え方が間違ってました。そういう中でですね、彼は自分の教会で結婚式を挙げて、で今もですね親しい中にいるんですよ。そうです。神様の栄光は街道に現れるんじゃなくて、皆さん一人一人に現れるんです。この寛容もそうですね。寛容というのは皆さん一人一人に現れて、神様の栄光が現れて、すべての人が神様を知ることにつながっていくんです。ですから皆さんがこれからも寛容な心、それは違いを受け入れるということです。それを受け入れながらも正しい道は譲らない、そういうところをしっかりとこれからもやっていきたいと思いますね。さあ今日のメインのところは、感謝を持って捧げる祈りです。そこで6節を見ていくとですね、何も思い煩わないで、あらゆる場合に感謝を持って捧げる祈りと願いによって、あなた方の願い事を神に知っていただきなさい。ここにはいっぱい疑問があるんですね。一つ目は、あなた方の願い事を神に知っていただきなさい。神様は全能の方じゃありませんか。なんで祈って知っていただくんでしょうか。神様は全能のお方だから知っているはずですよ。祈らなくても。でもそうではないんですね。ここでやはり神様は知っているけども、皆さんがまず声に出さなければならないんです。例えばですね、親がですね子供を育てるときね、簡単に言うとですね、自転車に乗るときって一番わかりやすいですよね。最初から全部自転車乗れる人はいないですよね。自転車乗るためには最初は親がこうね押さえて乗れるようにこう助けてあげます。でもずっと乗りなさい乗りなさいやりなさい手伝ってあげるよっていうわけにはいかないですね。やっぱり本人が乗ってそのまま一人で漕げるようになろうとしなければそうならないわけですよ。そのように自分の意思がどこに向かっているかということに対して私たちね、どのように助けるのか、またどのように
距離を置くのか、これが関係性ですよね。皆さんね、親御さんがね、子供に対して勉強しなさい、勉強しなさい、勉強しなさいってね、100遍言ったってもね、勉強しないでしょ。それは分かってるんですよ。でも勉強しなくちゃいけないのも分かってるでしょ。じゃあどうしたらいいか。関係性の中で親も子供も学んでいくんです。そのように私たちも神様との関係の中で祈るということは、神様はそこに関わってくださるということなんです。神様分かってても手を出してくださる、そういうことがですね、なかなかすぐにはしないですね。ですから祈るときに神様は手を出してくださる、それを知っていただく、神様と共に歩んでいくという意味があるんです。2つ目ですね、何も思い煩わないで感謝捧げなさいって言うんですね。皆さん、苦しい時に辛い時に感謝捧げなさい、無理じゃないってさっきの喜びと同じです。悲しい時にどうして感謝なんか捧げられるんですかね。あらゆる場合にって言ってますよね。このピリピの教会に置かれている状況は決して落胆できないですよ。感謝できるという要素が少ない中にあって、どのように感謝をするのか、パウロは言うわけです。何も思い煩うなと言っているわけです。でも何も思い煩うなと言われたっても、今自分の身に起こっている悩みも病気もね、また人生も仕事の悩みもいろんなものを抱えているのに、何も思い煩うなんて無理だと思うじゃないですか。ですからここで私たちはそこを、なぜこんなことを言っているのかということに関してきちんと理解しなければならないんです。感謝を持って捧げなさいと言っている感謝、ここにはおおむね私は2つあるというふうに理解しているんです。この感謝というのはですね、神様に対しての感謝です。これは間違いなくまず理解してください。神様に対して感謝することです。聖書を全部私調べてみてですね、感謝っていう言葉、これはですね、すべて神様に対するものです。人に対する感謝は一箇所しかないんです。ですから私たちですね、感謝ですね、感謝ですねっていう時にね、おおむねね、曖昧さを持ってるんですよ。特に日本人は人に対する感謝と神に対する感謝をね、ごちゃ混ぜにしながら感謝です感謝ですって言ってませんかね、挨拶にハレルヤーとか言ってですね、ハレルヤって神様を賛美しますので、でもハレルヤみたいなね、挨拶するようなあるじゃないですか。私たちね、そういうちょっとね、東洋人ってそういうところあるんじゃないかなと思うんですよ。なんか神様に感謝するようでみんなに感謝みたいな。でもまず感謝って何かって言ったら、神様にです。でもし私たち人との間で感謝という時には、イエス様何と教えてるかをちゃんと見ていくんです。感謝を求めてはいけませんって言ってるんです。イエス様はむしろ、ね、感謝されたら私はすべきことをしただけですと言いなさいって言ってるでしょ。感謝を求めている自分がいたら、それは何か間違っている。そこに私たち気づかなきゃいけません。ですから人との間はですね、もちろん自分が人に対して感謝の言葉を述べることは大事です。だけども相手が言ってくれないことに対してそれを批判したり嘆いたりすることがないようにしなくてはいけません。なぜなら感謝は神に捧げるものだからです。ここをまず理解してください。そしてその感謝は過去の支えというか、目に見えない神様の支えがあるということです。例えば皆さんが成人するまでにお父さんお母さんがどれほど苦労して育ててきてくれたか、そういうのをね、一切合切忘れちゃうんですよ。も
むしろね、親に対してあれもしてくれなかった、これもしてくれなかった、あれもやってくれなかった、いつもあんなことを言ってくれたって、親に対する恨みつらみの方が多かったりするんですよ。あなたをずっと支えてくれたのに、あなたのためにずっと給仕してくれたのに、感謝はどっか行っちゃいますよね。見える親でさえもそうなのに、見えない神様に対しても私たちは感謝してないんですよ。神様に支えられてるんです。私たちにこの地に生まれて、そして神様はいつもあなたのそばにいて、いつもあなたを守って導いてくださるお方なんです。そういう支えがあった、忘れちゃうんですよ、私たち。イスラエルの民もそうでしょ。もうエジプトから出てね、あんなに苦しかった生活解放されたのに、ああ、なんでこんなところに来たんだって、そういうふうになるんですね。目に見えない神様が支えておられる、それを忘れちゃうんですよ、私たち。だから感謝しなさいと詩篇で何回も出てきますね。感謝せよ、主に感謝せよって言いますでしょ。また賛美歌の中でこういう歌があります。恵みを数えなさい、数えよ主の恵み。私たち忘れちゃうから、だから数えなくちゃいけないんですよ。あの時も神様助けてくださった、この時もそうだった、そういう支えてくださったことを感謝しなくちゃいけません。忘れないということです。過去の感謝を忘れない。そしてもう一つ、感謝を持って捧げる祈りというのは、神様というお方がこれからも支えてくださるお方。神様は約束を果たしてくださるお方。それを信じて感謝して生きる生き方です。これはすごく大事な部分だと私も思うんですね。もちろん過去を忘れないということも大事ですけども、これから皆さんが、人生の中に神様、あなたを支え、あなたを守り、あなたを導いて、あなたに素晴らしい祝福を用意してくださるお方、それを信じて歩み始めるものであります。ヘブル書の12章の28節にこういうふうに書いていますね。このように揺り動かされない御国を受けているのですから、私たちは感謝しようではありませんか。感謝しつつ経験と恐れを持って神に喜ばれる礼拝を捧げようではありませんか。この感謝をすると、そしたら次に何が起こるんですか。神様、感謝しつつ進んでいくんですよ。そして神様の前に礼拝していくんです。そのようになるということを覚えていきたいと思いますね。私たち、その神様がそうしてくださると分かった時から感謝が始まり、感謝が始まると祈りが始まり、祈りが始まると神様は私たちに変化をもたらしてくださいます。それが7節です。すべての理解を超えた神の平安があなたの心と思いとをキリストイエスにあって守ってくれます。将来に対して神様を信じ、神様の約束を信じ、感謝して祈っていくときに、信仰がここにはっきりとこうつながっていくんですよ、神様に。そうすると神様とつながっていくと、神様の平安が私たちに入ってくるんです。神様の平安というのは神様から与えられるものであって、周りが何にもない、苦しいこともないということで平安があるんじゃないんです。神様が私たちに直接与えてくださるものなんですよ。これは私たちの想像を超えているものです。それがこの約束を信じて歩むときに起こるんだ。ですから感謝を伴う祈りを皆さんぜひ捧げていただきたいなと思うんです。ワーシップチームの方もぜひおいでください。今からですね、おそらく6、7年前ぐらいのことだと思うんですけども、
私いつも毎週です、今週もそうですけども、キングスガーデンというところにですね、奉仕に行ってます。これは高齢者のクリスチャンの施設です。そこにですね、一人の、こちらにもね、キングスガーデンにお住まいになっている乙部兄弟がいますし、また当時は佐伯姉妹がおられてですね、佐伯姉妹とお話をしてたんですよ。そう、佐伯姉妹とお話ししてたらですね、佐伯姉妹がですね、先生、あの人のために祈ってくださいって言うんですよ。って思ってですね、いや、もうその方はもちろん知っている方です。いつも私が奉仕するときに電話のやり取りする姉妹なんですけども、私たちの教会のメンバーではありません。でもその姉妹のために祈ってくださいって言うんですね。佐伯姉妹は、ね、私が祈るときに多くの癒しの現場を目撃してるから知ってるんですよ。でそういう中でですね、でもどうしようかなっていろいろと、私ですね、突然のことだからですね、どうしようかなっていつも思うんですよ。でもその姉妹がですね、その小腸の病気を持っているんです。でその小腸の病気がですね、小腸って普通病気しないんですけども、その特別な病気を持ってですね、炎症が起こってて、小腸を切らなくちゃいけない、そういう話だったんです。でこの小腸が残っている長さが 1.5 メートル以下になると、喉からこの胃ろうってですね、栄養を入れる、すなわち口から食事をすることができないんですよ。で手術が間もない中だったんです。で私はですね、そういう中でヤコブ書の5章の14節を示したんですね。あなた方のうちに病気の人はいますか？その人は教会の長老たちを招きなさい。そして主の名によって油を塗って祈ってもらいなさい。そうすれば信仰による祈りは病む人を回復させます。主はその人を立たせてくださいます。この御言葉を示してお話ししました。全然状況わからないですよ。でも癒しの約束の御言葉です。この立たせてくださるというのは、ただ病気が治って元気になりましたっていうことじゃなくて、神様があなたを元のところに戻して元の働きに立たせてくださるという意味があるんですよというふうに話をしたんです。そしたらですね、その姉妹涙流し始めて、でもその涙はですね、喜びの涙なんですよ。先生、今まで私はこの手術のことでずっと眠れませんでした。親にも電話できませんでした。親に何て言っていいか分からなくて電話できなかったんです。病気のことを心配するだろう。そして先生、私の一番の悩みは、この手術が終わった時に今私の務め、神様が与えてくださっているこの務めができなくなることをすごく悩んでました。でも今日御言葉聞いてですね、神様は戻してくださる。もう以前のような顔ではないんですよ。以前のように悩みと悲しみと切羽詰まった思いから解放されて、神の平安がその人のうちにも入り始めたんです。祈って、先生、もう私は大丈夫です、親にも連絡します。そのようにしてですね、手術に臨んだそうです。教会員じゃないですからしばらく音沙汰なかったんですけども、しばらくしてからですね、先生 1.5 メートル残りました。またしばらくしてですね、私たちのクリスマスにですねコンサートを開いて集会あった時にですね来てくださって、ケーキをペロって食べてましたね。もうその姿を見てですね、
神様の約束は本当だな、そして神様の約束を信じる人には平安が来るんだなっていう聖書の約束が実現するんです。皆さん、私たちの今感じている、また現実に起こっている苦しみに目を向けちゃいけないんです。大事なことは神様が約束してくださることに目を向けて感謝を持って祈ることなんですよ。神様は約束してくださるということが分かったときに、ああ、私のようなものを顧みてくださってる、そのことを信じて祈るんです、ぜひそのように祈ってまいりましょう。神様は皆さんのことを忘れていない。私たちが忘れちゃうんですよ。でも私たちがもう一度神様に帰って神様の言葉を信じて、そうだ、神様は必ず私たちに良いことをしてくださると信じて祈るときに、私たちの想像を超えた平安が来るんですよ。信じましょう。そして今告白しましょう。神様、あなたに委ねます。あなたを信じます。あなたが私の人生を導いてくださって、必ず緑の牧場に憩いの右輪に伴ってくださる、平安を与えてくださる神様だと宣言してまいりましょう。立って賛美捧げて、そして祈ってまいりましょう。この人生はあなたのものだからすべてを導いてくれると信じている。どんな嵐が襲いかかってきても平安で満たしてくれる。イエス様、あなただけに委ねます。すべてを知ってる方に、あなただけに委ねます。すべてを治める方に、もう思い煩わないただ主に委ねます。この人生はこの人生はあなたのものだからすべてを導いてくれると信じている。どんな嵐が襲いかかってきても平安で満たしてくれる。イエス、あなただけに、あなただけに委ねます。すべてを知ってる方に、あなただけに委ねます。すべてを治める方に、もう思いはつらわないただ主に委ねます。あなただけに委ねます。あな
いと思います。どうぞ皆さん信仰を告白してまいりましょう。声を出し、そして神様委ねます。あなたに信頼します。今私に平安を与えてください。希望を与えてください。喜びを与えてください。神様から来るものがますます私たちの心を捉えてくださるようにと祈ってまいりましょう。神様を信頼します。今私たちは神様、あなたは良いお方で良いことだけをしてくださる方だと信じます。主よ、どうぞ今私たちのうちにあなたの平安を与えてください。私たちはあなたに感謝して、また喜んで、またいつも寛容な心を持って歩むことを誓います。主よ、どうぞこの祈りが届けられ、私たちの心を変えてください。私たちの思いを変えてください。私たちの見るところを変えてください。辛いところを見るのではなく、神様が導いてくださるところを見たいと思います。主よ、どうぞ導いてください。今私たちは祈ります。あなたに委ねます。あなたに委ねるときに全てが平安に変えられる、希望にあふれることを信じます。主よ、どうぞ今私たちの心を捉えて導いてくださいますように。主よ、私たちに確信を与え、力を与えてくださいますように、どうぞ導いてください。今宣言します。あなたこそ神、あなたこそ救い主、あなたこそ愛のお方。私たちはあなたに感謝と喜びと賛美を捧げます。ハレルヤ、感謝します。これからもどうぞ導いてください。イエス様の皆によって祈ります。アーメン。あなただけに
とばにあるよ。賛美誉れ賛美誉れ栄光力がとばにあるように。恋願くは主イエス・キリストの恵み、父なる神のご愛、聖霊の親しき御交わりが今よりとこしえまでも我ら一同と伴わせたまわんことを。アーメン。